今日から七十二湖天地初めてサムシが始まります。サムシの文字には収まる、弱まる等の意味があり、夏の暑さもようやく落ち着く頃とされています。まだまだ暑く35度を超える猛暑日のエリアもありますが、辺りを見渡せば様々なところから秋の気配を感じることができます。ふと耳を覚ますと、リンリンキリキリキリとどこからか聞こえる虫の声。こちらはウェザーリポーターの方からいただいたスズムシの動画から音声をご紹介しています。秋の虫の声は情緒があり、季節の移ろいを感じさせてくれますね。さて、身の回りの景色には変化はありましたか？だんだんと葉の色が変わっているエリアもあります。美しい紅葉には気象条件が大きく関わっています。葉が日光を十分に受けている、最低気温8度以下の日が続く、昼夜の寒暖の差が激しい、湿度の比較的低く乾燥している。他にも夏の気温や雨量も要因となり得るそうです。今年の紅葉は果たしてどんな表情を見せてくれるのでしょうか。楽しみですね。